ありがとうございます。先ほども歌手としての20年の間には数えきれないほどの人の支えがあったと申しましたけれども、この男がいなかったら現在の僕は存在しえないんではないかという男を紹介させていただこうと思いますが、この男のところが嫌なやつでね、市議長で女好きで、そのくせ女にはモテなくて、嫌なやつの見本として博物館に飾っときたいような男ですけど、おーい青大将、どうも、どうも、よく来てくれた。久しぶり、元気だった。俺さ、お前のこと夢考えた。あ、本当。眠れなかった。なんで？だけど本当に良かったと思ってさ、俺自分のことより嬉しくてさ、思わず涙ぐんじゃったよ。なんでそんな。いやだ、だってさ、そう思わないか、そう思わないか。お前のさ、大してうまくもない歌でたぜ。20年もよく持ったと思ってさ、俺本当にファンの皆様ってのはありがたいもんだと思ってさ。おい、え、帰る？こっち、ちょっとこっち。もういいよ。ごめん。もう少しいさして。だって武道館のステージなんて初めてだぜ。もう二度と登れねえんだぜ、こんなの。もう少しいさしてよ。よし、わかった。今日は何の日だか知ってる？僕がね、芸能生活20周年記念という記念すべき日ですよ。本当におめでとう。いやいや、おめでとうって。だからさ、そういう時は必ずさ、まあプレゼント持ってくるわけじゃない。なんかプレゼントあんだろ、当然。友人として記念すべきおめでたい日に訪ねてきてくれたと、励ましに来てくれたと、こうじゃないのかな。それは当然プレゼントが必要。音楽界の事情に疎かったから、ごめん。今度は持ってくる、ごめん。分かった。そうだろうと思った。どうせそんなことだろうと思ったんでね、僕はちゃんと考えてることがあるんですよ。彼がなんとレコードを出したんですよ、1枚だけ。まあいい。いや、いい、いや違う。1年前の話を無視した。1年前だろうと何だろうといいの。有名な話だよ。だけどこれ、この歌を今日はね、プレゼント代わりに歌わしちゃおうと、こういうわけです。だけどさ、とてもいいバラードの曲なんです。サミーボーという曲です。それではしみじみと聴いていただこうと思います。サミーボー、サミー、サミーボー、あなたが生まれたのは港町。サミー、サミーボー、サミー、サミーボー、あなたを産んだ人はこの私。パパと呼べる人いなくて寂しい思いをさせるでしょう。ハーモニカと自転車が友達かも知れないと思うけど、それがあなたも男の勲章になってほしいと
私は思うのよ。赤ちゃけた港町、ふるさとに死んで、あなたはわかってくれるでしょう。サビサビボ、サビサビボ、あなたが生まれたのは港町。サビサビボ、サビサビ。最高の出来だよ。どうもありがとう。青大将でした。それじゃあ田中邦衛さんでした。色男元気でな。